guess you were lost when I met you. Still there were tears in your eyes, so out of trust. And I knew no more than mysteries and lies. There you are, wild and free, reaching out like you needed me. The helping hand to make it right. I am holding you all through the night. I'll be the one. このババアが俺の母ちゃん久恵。出た鬼ババだ。待ちなさい。止まれ。そこから一歩でも近づいたらこのジジイの命はないぞ。これ返しなさい。やめようよいっちゃん。じいちゃんになんてことするんだよ。今に罰が当たるよ。黙ってカラーテレビを買うか、それともジジイを見殺しにするか、二つに一つだ。何回も言わせんじゃないよ。今うちにあるテレビは戦死した高次郎おじさんの軍人恩給を貯めておじいちゃんがやっとで買えたありがたいテレビなんだよ。買い替えるわけないだろう。ねえおじいちゃん。まあ言ってみれば高次郎の形見のようなもんだからな。こいつは親父の親父、つまり俺のじいちゃんの徳次郎、78歳。なんだよ！どけじじじい！いっちゃん！まったく、なんであんな子ができたんだか。うん。そうた。空ってのは何色だ？青空って言うぐらいだから、青色じゃないかな。うちのテレビじゃ灰色してんだぜ。そう。一郎、母ちゃんから聞いたよ。
あんたあんなことして今にカエルが化けて出てくるよ。あいつ最初から車に轢かれて死んでたんだぞ。なあソウタ。うん。だからあんたはバカだって言うのよ。何？死者をいたぶるなんて一番罪が重いのに。ああ知らないよ。どんなことになっても知らないよ。黙れデブスマン。そんなの嘘だね。これは俺の姉ちゃんのトクコ。デブスマンはデブっててブスだから俺がつけたあだ名だ。そんなとこで用足しして、ここは便所じゃないって言ってたろうが。ほら、家の中で小便垂れてるバカはうちの一郎かい。まいったね。出ました、こいつが話がわかるようで一つもわからない親父の大二郎。近所じゃ大工の大ちゃんで通っている。縁側に苔は生えるし、臭いし、腐るし、母ちゃん本当に困ってんだよ、まったく。便所が外にあるから悪いんじゃないか。夜はお化けが出そうだからやだ。便所が怖くてどうすんだ、うちの長男坊が。悪たれ坊主の唯一苦手なお化け様がせっかく出てくださるのに、わじゃわじゃ便所は選ぶまい。ちげえねえ。それが、運が悪いと出るらしいんだ。夜、便所に入っていると。お尻不幸か。あ、あ、お尻不幸か。で、お尻不幸かいお化けが出るんだって、姉ちゃんが。タクコ！なんだよ。そいつはとってもいいやつじゃねえか。尻拭いてくれるんだろ。そんな親切なお化けなら毎回出てもらえ。髪もいらねえし経済的で。やだやだ。よーし、わかった。お化けが出たら捕まえてこい。父ちゃんがどっかに高ーく売り飛ばしてやる。とにかく二度と縁側を便所にするなよ。もしまたやったら。カラーテレビ買ってくれるんなら外の便所に我慢して入ってもいいけど。なんだと。このガキは父ちゃんに取り引きしろってのか。大二郎、かんくわいかんがかんくわ。じいちゃん、じいちゃん、起きてよ。一緒に便所に行ってよ。起きろから起きろ。おしりぽかい。あんたが洗濯機にいたずらしたカエル？あれなら捨てたよ。ダメだろ、ちゃんとお墓に埋めないと。よく言うよ、ほったらかしにしといて。化けて出たら母ちゃんのせいだぞ。あんたは悪いことばっかりしてっから、お化けとかそういうのが怖いんだよ。ったく、昼間から。それより宿題はないのかい？土曜日で早帰りだからって遊んでばっかりいると。くしゃくしゃ、鬼ババメ鬼ババメ。えお、クマンバチ。
ない今の音ねえねえもしかしてこれ壊れちゃったからカラーテレビ変える？このバチ当たりもんがこらイチロー！今日という今日はただじゃ済まないよ！鬼ババの襲撃だ！イチロー！待ちなさい！こら！そんちの自転車を！やった！追いつけるもんなら追いついてみろ！バカだね！そっちは行き止まりだよ！ウィー！関係ないで！あれ？おいら、何してんだっけ？あ、そうだ。バチが当たって、車に当たって。大変だ！トラックが子供を跳ねちまったぞ！しっかりして、久井さん。大丈夫か？しっかり、よし、一郎ちゃん。おい、坊主、聞こえるか？一郎ちゃん。あれ？あそこに寝てんの、オイラだよな。なんで？うわー！なんだ、なんだ？うわー！俺空飛んでるよ。俺知らないお姉ちゃんも飛んでる。綺麗な人だな。デブスマンとは大違いだ。ねえお姉ちゃん、どこ行くの？おいらも連れてって。あれ？ねえ、お姉ちゃんってば！待ってよ！姉ちゃんってば！なんだよ、教えてくれたっていいだろ、ケチ！よかった。もう安心ですよ。オイラは奇跡的に助かった。落ちた場所が良かったせいか、頭を少し縫って、丸一日で退院した。おー、本当に縫ってあるぜ。かっこいい。どうだ、すげえだろ。不吉。1,2,3,4,5,6,7,8,9。
やっぱり何度数えても9針だ。どうする？何がだよ。不吉だよ、9針なんて。なんかのたたりかも。うるせえ、デブスマン。どっこん、余計なこと言って脅かすんじゃないよ。ほら、一郎、病院に見舞いに行くよ。ダメだろ、包帯してなきゃ。まだ糸取ってないんだから。本当にもう、なんてお詫びをしたらいいのか。相手の車はめちゃめちゃで、運転手は全治6ヶ月の重傷だった。本当によかった。もううちのがとんでもない無茶したために、ほら、一郎、お前も謝んな。でもさ、本当によかったね、一郎ちゃん。まったく、おじいちゃんなんて、おととし死んだおばあちゃんが守ってくれたんだって、あれからずっと仏壇の前で拝んでますよ。あ、そう。でもそういうことってあるかもよ。え、そうかしら？ 5、6、7、8。いっちゃん、元気ないね。どうしたの？あー、なあ、そうだ。おいら、車にはねられたときにな。あ、しろ！よしよし。はあ、お腹、また大きくなったね。ほら、見て、いっちゃん！もうすぐ生まれるんだね、赤ちゃん。そうか、便所の番頼む。うん。君、昼間から便所の番かい？ご苦労さん。そういえばあの時。まだ来るのだ。あの声、死んだばあちゃんの声だったような気がする。一郎。あれ、あ、のだって自分がおっちょこちょいだからだろ。バカなんだから。嘘じゃないって言ってるのに、わからないのなら。いって。ああ、思い知ったか。正義のバックじゃん。だから。もしかするとあのお化けはばあちゃんかもしれないんだ。じゃあばあちゃんのお化けが一郎便所に落としたっていうのか。一郎。まだそんなこと言って。ガー見たかよ、今の真剣なじいさんの顔。な。もう、すぐじいちゃんは本気になって聞くから。そんなの嘘に決まってんでしょうが。嘘じゃないって言ってるだろ。まだわからないなら、また正義の爆竹だぞ。あ、まだ持ってたのかい。ほら、一郎、爆竹こっちによこしな。やるこった一郎、よこした。もっとこう。飯くらい静かに食えもんかな。長生きなんてするもんじゃないな。じゃ
ればいいだろ。一郎、ガイッて。そうだ、じいちゃんがとっとと死んじゃってお化けになればいい。そうしたらオイラが嘘言ってないことがわかるよ。バカかおめえは。一郎。お姉ちゃんは誰？オイラのおばあちゃん？それともお尻拭く会お化け？私の名前はユキ。ユキ。なんだ、夢か。一郎。の縫い目とおまけにお化けが見えるというとってもありがたくない能力をもらってしまったらしい。お願い、一郎。お化けなんか大嫌いだ。Don't pretend you're sorry. I know you're not. You know you got the power.To make me weak inside. And girl, you're leaving me breathless. But it's okay, 'cause you are my survival. Now hear me say, I can't imagine life without your love. Even forever don't seem like long enoughオイラ、一体これからどうなっちゃうの？おかないよ。オイラはお化けなんて見たくないんだよ。オイラの前に現れた雪お化けは、セイジってやつのとこにオイラを連れてくんだけど、こんな怖そうなあんちゃんにお願いなんてできるのかよ、ユキ。イチロ、頑張って。